俺ね、ゆみちゃん僕ね、ゆみちゃんはてこビビエよいしょー間違ったよいしょはい、今日の企画は企画です。題してゆみちゃんいろんなくしゃみできる説私が家でお母さんとくしゃみをやってた時にやばいなんかくしゃみ出そうって時になんかなるじゃんで、それでムツムツがクイリスカ出すわって出したっけなんかそういえばさ、くしゃみってなんかすごい可愛いくしゃみする人いるやんって話だからたまにいるじゃんクッてやるのそれとどうしたらいいんだってやるわってやったっけわけわかんない音のくしゃみ出てそっからもう笑いが止まらなくていろんなじゃあこれ次高い音でやってみるよってやってたのさそれがすごいやってもらっていいだってうちね鼻の穴すごいさ奥まで入るからってめっちゃ入ってんのめっちゃ入ってんのほらいやさでもさこれさ画面越しにやったら鼻水出た時は難しくない間違いねあるじゃんそれあるあるこれノーマルこれノーマルシュールな時間でももうくしゃみでそうだもん大体じゃあクッチュのやつやる私どうしてもあれができなくてクッチュ何に笑ってるのちょっとよろしい声だった待っていく